ちょっと待って、すごいおしゃれになってる。このままの、はい、姿勢で食べて姿勢が大事。ご無沙汰してます、藤森のフィレッジでございます。ようこそフィレッジということで、ついにこちらのキャンピングカー内装も完成いたしました。おめでとうございます。お待たせしてごめんね。はい、もうかれこれ去年のあれサタビルダーズ総長たちが来てくれたのが11月とかそんぐらいだったかな。はい、半年以上本当にまだかと、いうコメントもねちらほら目にしたんですけれども、本当にお待たせしてすいません。フィレッジメンバーの皆さんとともにですね、少しずつ作業を進めてまいりまして、晴れてこの中身も完成したということで、まあこの外観はね以前動画でもご紹介しましたけども、あれからだいぶ時が経ってこの辺とかめちゃめちゃいい感じになってる。本当だ、このサビの感じとかこれ見て、本物ですねこれ。すごいでしょ。すごい、もう外観はサタビルダーズの皆さんがね仕上げてくれたんですけれども、内装これから内見していきたいと思いますんで、ついにじゃあちょっとこのプロジェクトリーダーよろしくお願いします。細田さん、総長に手がね、手がいや嫌いな手やわーって言われてた細田さん、嫌いな手ですね、僕が大好きです、はい、そして小川さんもね、はい、このデザインとかこの中の、はい、建築ですね、いろいろと伴ってやってくれたお二方でございます、はい、ありがとうございました。ありがとうございます。じゃあ早速ちょっと中、はい、見ていっていいですか。お願いします。よろしくお願いします。お願いします。失礼します。はい、これがね、これちょっと夜になるとこれ光るんですよね、これが、はい、お中がで、ここにフィレッジっていう文字の入ったこれランタンをですね、この諏訪の会社でエイシストというところの皆さんがこれ作ってくれたんですね。エイシストさん、ありがとうございます。ありがとうございます。めっちゃおしゃれですね。地元の藤森さんが楽しそうにやってるならぜひということでこれを作ってくださいました。ありがとうございます。素敵、入り口からすごい、これ夜になるとフィレッジの文字がちゃんと浮かび上がりますよね。じゃあ細田さん、小川さん、いいですか。はい、お願いします。よろしくお願いします。失礼します。二重扉なの。それ網戸もついてるんですか。アメリカっぽい。ビフォーアフターみたいな音楽流しながら紹介してきたよね。テレレーンテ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 ン。出ました、突っ込んじゃって。いやー、ちょっと待って、すごいおしゃれになってる。どうぞ。すごいおしゃれな、もうカフェだ、カフェ。電気も通ってるし、ちょっとこれ一個一個いいっすか。お願いします。いや、すごい。てかまずこのソファースペースが、そうですね、僕この完成までまだ見てなかったんです。わあ、すげえ。ちょっと座ってください。すごいね、このスペースで、はいはいはい、慎吾さんがいろいろ素材を全部選んでいただいて、ありがとうございます。こちらでちょっと形にした空間なんですけど、はい、僕が前作業したのは、まあ、このブラインドをつけて、うん、で漆喰塗ってで天井をちょっとこの木のね、うん、板打ってっていうところでしたけど、そこからこのソファー、はい、完成しました。テーブル、テーブル入れて、はい、一応この L 字型になっているので、まあ、ちょうど今撮影していただいているこの価格で、まあ、2名ずつぐらい、はいはいはい、ちょっと座れて、これゲストトークができる。できますね、ここで。ここに遊びに来てくれた人たちでゲストトークができちゃうという。そうですね。すごい。このランプシェードもね、いろいろ吟味したんですよね。うわー、おしゃれ。これおしゃれですね。めちゃくちゃおしゃれ。いや、いいね。だってこの辺もこれ全部もうぶち抜いて、このキッチンカウンターみたいなのもめちゃくちゃおしゃれよ、これ。内側からこれ、見てこれ。引き出しまで。この引き出しにはめちゃくちゃ変わってるっすね、これ。すごっ。はっきり言いますね、
何もしてないから。いやいやいや、みんなこの2人を中心とした他のメンバーの何とでも言ってくださいよ。藤森の YouTube チャンネルをご覧の皆さん何とでも言ってくださいね。だってそうなんだもん藤森って。まあ、ここがちょっとメインスペースなんですけれども、はい、まあ、ここでキッチンがあってここで簡単なちょっとフライパンとかもこれ選びましたよ、はい、こうやって並べるとめっちゃいいっすよ、はい、絶対ここでは料理は多分しないんですけど。そうなんです、インテリアとして、あ、そのね、あ、このボタンもこれ良かった、あ、これがかるスイッチですね、それこれがいいって言って、うん、電気屋はだってジャンボさん、ジャンボさん、電気、電気の電気のジャンボ。このキャンピングカーの電装系ね、全部やってくれました、壁の中なかなか大変でしたけど、いや本当にありがとうございます。めちゃくちゃおしゃれ、しかも AC もちゃんと刺さるようになってるし、そうです、すごい。ちょっと最後途中断線しちゃったりとかでやり直しとかが結構あって大変だったんですけど、あのなんとかなんとか全部つけられました。はい、ジャンボさんありがとうございます。こちらこそ楽しかったんで、ジャンボ言ってるいじってすみません、いじられるパンツ履いてますか。なんですかこれ、浮かれるわ。めちゃくちゃ楽しみにしてくれてるじゃないですか。本当に腕利きの職人さん、そういう方がいっぱいいてね、はい、フィレッジでいろんなところを担当してくれました、ジャンボさんありがとうございます。ありがとうございます。すいません、ありがとうございます。そしてあれ、ここになんか扉がわざわりますよ、はい、ここはですね、はい、まあ、慎吾さん、まあ、女性のゲストの方とか、はい、もちろん男性のゲストの方いらっしゃった時に着替えるスペースとかちょっと化粧直すスペースとか、そういうのを更衣室、更衣室的なものをちょっと作ろうということで、はい、まあ、まずこの扉にめっちゃいいこのミラー、まずあって、すごい、まあ、もちろん男性の方も、はい、あの撮影前にちょっと身だしなみ整えたりってこともここでできますし、そうですね、はい、実際にこれちょっとあの鍵をかけますと、鍵があるんだ、はい、ああすごい、形になっていまして、あ、ちゃんと中にも鍵ついてるから、そうですそうです、わ、めちゃくちゃ広い、すごい、電源もある、うわで大きい鏡あって、すげえ、ここでメイク直しね、そうですね、で洋服かける用のこのキノコ、ここ、わあ、おしゃれ、おしゃれだな、これナイスアイデアですね。あれ細田さんの今日のアイデアです、細田ズアイデア。こちらもそうですね、いやすごいこれ、要所要所で、ね、はい、めちゃくちゃ合うっすね、落ちてた木を使って、はい、落ちてた木を使って全部こうさっきのライトかけるやつとかも門かけとかもみんな作りました、ね、素晴らしい、これなんですか、それサウナ後に着る、慎吾さんにサウナ後に着ていただくサウナローブもここに常備してくれてるんですね、はい、慎吾さん用のサウナローブ、ちょっとこうビップな感じで、すごいちょっとサウナ後にこれを着ていやかっこいいですよこれいいんですよ、整いそうですねこれ速乾でちゃんと汗も吸ってくれて、あ、そうなんで、乾きもいいっていう素材で、すげえ、ありがとうございます。もう僕が勝手にここにキャンピングカーを欲しいって持ってきたばっかりに、よし、こんなんかカフェみたいにするぞって言ったものの、ちょっと噂してたと思う皆さん、あいつ全然来ない。ね、いやそんなことないですよ、ね、そんなことないですよ、あいつ全然来ないなって思ってませんでした、大丈夫です、たまに、はい、そういう誰の村だっけみたいな、大丈夫です、ここは僕の村じゃないんです、皆さんの村なんですこれフィレッジメンバーの村なんで、そうですね、僕だけの村じゃないんですよ、フィレッジメンバーが好きにできるという、みんなで作る、はい、完成の最後はやっぱり慎吾さんに飾っていただきたいので、はい、まだ完成してないんですか、これの最後のパーツがあるんで、まさかの、これは慎吾さんのためのパーツです、まだ完成してない、完成がまだなので、間に合いました、はい、事務所の色です、あ、事務所の時使ってたやつだ、それを最後ここにこう止めていただければこれで完成です、あれってことはこれで俺も作ったって言えない、言えますね、言えます、間違いないです、おしんごさんが作ったと言っても過言じゃない、過言ですよ、それは、はい、めちゃくちゃ過言で炎上しますよ、過言こうやって優しいよね、優しいっす、ここだけ俺の作業の余白を残しておいてくれてるんですね、マジですか、優しい、ここだけは誰もできなかったんです、ね、誰もできなかった、いや確かに難しいもんな、ここただ、じゃあ行
きますね。はい、お願いします。いいですか。はい、いきます。逆だ。インパクト入った。入りました。あ、入りました。よいしょ。もう一発。もう一発。すいません。最後お願いします。さあ最後の、最後お願いします。このキャンピングカーサンダープロジェクトの最後いきます。ダクソ。みんな読ましょう。皆さん、メンバーの皆さん、サンプロメンバーさん、ね、もうこの二方以外にもたくさんの方が携わって、皆さんちょっと狭いですが、もう入ってください。映ってもいいよっていう方入ってください。まあ、今日来れないメンバーもね、いたりするんですが、皆さん本当にありがとうございます。こんなお礼だけじゃ何も伝わらないとは思いますが、本当にありがとうございます。終わりの角度であいつ全然来ないなって思って不安にさせたと思います。本当にありがとうございます。そしてまだ足らないじゃないですか。もうたった今ですね、今最後のここの板を、私の方でピス打たせていただきましたので、本日のこの藤森の作業をもってキャンピングカー完成でございます。おめでとうございます。本当にありがとうございます。俺じゃないの。あとこの辺、それこの辺。あとその辺もちょっとミスっただけ。優しいじゃん。カーも濡れましたよ。優しいじゃないか。外はもうほとんどサタさんだけど。で、中はヒレッチのメンバーで。でも本当に皆さんのおかげで無事完成いたしました。ありがとうございました。ありがとうございました。皆さんもフィレッジに入ったらこんな楽しい体験ができるかもよ。ようこそフィレッジへ。次のテストです。どういたしましたか。怒ってないよ。釣り大会スタートー。うわぁ、いけた。うわすげえ速い。今ニジマスだった。大きかったっすね。入れ食いや、入れ食い。あ、釣れてますよ、向こう。あ、まず釣れた。あ、今リリースか。そっかそっかそっか。俺は今日の晩飯釣って帰んなきゃいけないから。みんなが食べるさ。マスを。みんなのためにマスを。いくよ。あらす。あ危ない。ナイスだ。セーフ。めっちゃ食うじゃん。めちゃくちゃ速いっすね。めっちゃでかい。フィール、ほら早く。ちょっと、いや、いや。でかいでかいでかい。めっちゃでかい。すいません、リリースなんですけど、ごめんなさい。でかリリースなんですけど、俺もね、持っていないんで。待って、マスでかすぎない。めっちゃでかい。どっちだ、どっちだ。何やって、待って。やったこっちの全然違う向こうと色が。
あ、逆に全然焼けてない。ずっと生。どう？ちょっとさ、薪もらえるかな。炭もらえる？ちょっと。下の肉もらっちゃおうか。何枚か。こっちの方が早いし。こっち。うまっ。肉食べたい。また人も石山さんの声で。肉こっち揚げてるよ。揚げてます。肉めっちゃうまいよ。見た。ベーコン見て。これ、あ、こっち、これどっち？これ。あ、トングトングトング。生で買ったやつ。うまい。ちょっとオーバーしてしまいまして、何があったんだ？さぞね、楽しい釣りになったんですけれども。バイク部長、何があったんですか？もう事前に私が全部今日はもうやりますんで、私が先頭走り、先導して、こういうルートで、行きますと。いいルートじゃないですか、ね、はい、やりました。今日は本当はこう霧ヶ峰回って諏訪湖まで降りて一周ぐるっと大きく回ろうと思ったんですけども、部長がですね、まっすぐ行って左に曲がるところそのまままっすぐ行ったのでそれ途中で気づいて、このまま行くと柵に行くとで、通った道をまっすぐ帰ってきました、はい、明日はゴルフ部ありますから。お楽しみだ。明日ゴルフ部参加する人誰？はい、今いる。はい、はい、あ、結構いるね。明日当日いる人もいる。大丈夫、大丈夫。参加します。明日ね、もうダメだ、みんな肉に夢中だ。全然聞いてないよ。ちょっと待って、みんなこれマジ超うまいから。いけます、いけます。このめちゃくちゃうまい。このタルタルマヨネーズと、うん、うまっ。セロリもうまかったよ。え？そう、むちゃくちゃうまいな、これ。これがうまいな、自家製のこの。甘っ。うまい。こんな甘いの。長野のブロッコリー。これが。ブロッコリーむちゃくちゃうまい。こいつけていい。西山さんのブロッコリーちょっとつけて。あんまつけるとそれの味になっちゃう。これツナが入った。うまっ。西山さんブロッコリー食べて。うんまっ。手で掴んでこれつけて。そのまま食べて。うんまっ。長野のセロリ、ブロッコリー、うんまっ。みんな食べて。うんまっ。うんまっ。牛山さんのブロッコリー食べて。いただきます。これめちゃうまいから、食べる人いっぱいあるんだから。あ、いいね、これ。だってもう大丈夫。ボケは別に大丈夫。いく？ありがとうございます。このままの、はい、姿勢で食べて。姿勢が大事。姿勢が大事。姿勢大事。姿勢っていうのは心意気もあるから。一緒に行こう。一緒に行こうはちょっと難しいかもな。ちょっと難しいかもな。ごめん、うん、全部俺今まで椎茸ごまかしてたわ。違うんだよ、これが椎茸だから。ポテンシャルだけでやってるね。そう、うまっ。うまいね。めっちゃうまい。うまっ。見てる。オッケー、ありがとうございます。ありがとうございました。お疲れ様です。ディフューザーもいい香りするじゃん。これ夜はまたいいね。雰囲気変わりますね。いいね。いいっすね。完成しました。改めまして、ありがとうございます。ちょっともう打ち上げで今酔っ払っちゃってますけど、フィレッジメンバーありがとうございました。寝れる、今度からフィレッジ泊まれる。もうここで。ようこそフィレッジへ。